ラウンド関数の使い方、一緒に覚えるラウンド3兄弟、ラウンドアップ、ラウンドダウン。数値を丸めるってどういうこと？数値を丸めるとは、特定の桁数で数値を調整することです。計算の結果を見やすくしたり、細かすぎる波数をなくしたりするために使います。例えば、3.1415 を小数点第2まで丸めると、四捨五入なら 3.14、切り上げなら 3.15、切り捨てなら 3.14、こんな感じで、どの方法を使うかによって結果が変わるんです。実際の業務で大活躍、財務レポートの場面では、決算時に四捨五入で見やすく、1289万6251円を1290万円、価格設定の場面では、切り上げ、切り捨てでお得な価格調整、299円を300円、301円を300円、工場管理の場面では、生産数をピタッと丸めて無駄を削減、四捨五入なら、使用量の誤差を最小限にできる、切り上げなら、余裕を持って在庫を確保できる、切り捨てなら、コスト削減と無駄を減らせる、学校、統計データの場面では、四捨五入で細かい小数点を調整。ラウンド3兄弟、数値を丸める3つの方法によって使用する関数。四捨五入は、ラウンド関数。切り上げは、ラウンドアップ関数。切り捨ては、ラウンドダウン関数です。共通する引数の設定方法。ラウンド3兄弟は、引数の設定方法が共通です。例、ラウンド、数値、桁数、ラウンドアップ、数値、桁数、ラウンドダウン、数値、桁数。桁数の指定、引数について説明します。例えば、数値 1234.5678 を例にとって考えてみましょう。この数値に対して、ラウンド関数を使用すると、指定した桁数に応じて四捨五入を行うことができます。まず、小数点第2まで表示したい場合は、次のように記述します。ラウンド 1234.5678 に、結果は 1234.57 となり、小数点第3で四捨五入されます。次に、整数になるように四捨五入したい場合は、桁数の指定を0にします。ラウンド 1234.5678 この場合の結果は1235となり、小数点以下が四捨五入されます。さらに、下2桁を00と表示したい場合は、マイナス2を指定します。ラウンド 1234.5678 この場合、結果は1200となり、10の位で四捨五入されます。このように、ラウンド関数の引数を指定することで、数値を意図した桁数に調整することができます。ラウンド関数、きっちり四捨五入。ラウンドでピタッと調整。ラウンド関数とは、指定した桁で四捨五入する関数。例、ラウンド 3.1415 に、結果 3.14、ラウンド2456、マイナス2、結果2500。活用シーンは、決算資料や平均値の計算にぴったり。ラウンドアップ関数、ちょっと余裕を持たせたいとき。ラウンドアップで切りよくアップ。ラウンドアップ関数とは、指定した桁で切り上げる関数。例、ラウンドアップ 3.1415 に、結果 3.15、ラウンドアップ2456、マイナス2、結果2500。活用シーンは、価格設定や予算調整に活躍。ラウンドダウン関数、必要以上に上げたくないとき。ラウンドダウンでスリム化。ラウンドダウンとは、指定した桁で切り捨てる関数。例、ラウンドダウン 3.1415 に、結果 3.14、ラウンドダウン2456、マイナス2、結果2400。活用シーンは、厳密なデータ管理に便利。まとめ、もう迷わない。数値を丸める関数を使いこなそう。ラウンドアップ、ラウンドダウンの違いを整理、シーンに合わせて使い分ければ、計算ミスなし、数値を適切に丸めることは、正確な計算の第一歩。